はい、皆さんこんにちは。ロボット大好きお絵かき玩具チャンネルロボラボです。さあ今回みんなで遊びたいのがこれ、僕たち80年代の子供が憧れたライタン軍団、超合金のゴールドライタンシリーズから、主役ロボを除いたこちらの5体を用意しました。これらは復刻版として2000年代にリリースされたものなんですけれども、なんでゴールドライタンがいないのかっていうと、買ってないんですけど、実はゴールドライタンは超合金魂版を持ってまして、でそれで満足してるんですね。でその後ゴールドライタンと並べるためにこれらの復刻版を集めたんです。そしてこれがその超合金魂ゴールドライタン、僕が持ってるのは初回生産の方の18金バージョン。そう、この子の引き立て役としてこの5体を買い集めたんですけれども、ただやっぱりね、子供の頃このライタン軍団を全部並べるっていうのは、あの頃小学生だった僕の夢でもあったので、今日はそれを皆さんと一緒に叶えたいと思います。このゴールドライターについてはまたちょっと機会があればちゃんとじっくり説明したいなと思ってますので、今日はねゴールドライターを支える残りの5体、こっちだけでも結構ボリュームありますんで、これでじっくり遊んでいきましょう。でまずはちょっと一つ開けてみたいんですけど、僕ねこの IC ライターン、これ実は電池使用してて、電池の状態がちょっと気になるので、ちょっと先にね中身確認。これは復刻版に当たるのでパッケージがかっこいいんですよ。これ単語電池がもともとついてるんですけど、それ入れっぱなしとかにしてたらやばいですね。この十何年前ぐらいのバンダイさんはちょっとコストもかけてるんで、パッケージとかが素敵ですよね。やっぱりちょっと高級感があって、電池はどうやら処分してあったみたいですね。よかったよかった。全部共通でこんな感じのね発泡スチロールに入ってます。さあさあこれが説明書ですよ。基本的にみんな同じパッケージングなんで、こんな感じで説明書が1枚入ってます。じゃあ今回もこのワクワクしちゃうカタログみんなで見てみましょう。持ってる方もいらっしゃると思いますけども、みんなはどのぐらいこれ子供の頃買ってもらえたのかな。僕は1個も買ってないんですけども、やっぱり例によってプラモデル版で我慢してました。プラモデルの方はゴールドライタンの単体のものも出てたんですけど、僕確かこの6体がセットのちっちゃいプラモデルがあったと思うんですけど、あれ持ってましたね。ありましたよね、そういうの。代表して IC ライタンの箱だけちょっと取り出しましたけれども、こういう感じでね、昔の箱を再現してるんですけども、中はね、空っぽなんですよ。こうやってちゃんと箱だけ大事に取っとけと言わんばかりの、このバンダイさんの復刻版に対するこだわり、素敵ですね。ちょっと本体も取り出してみましょう。僕は子供の頃このシリーズ1個も持ってなかったんですけど、やっぱり重量感ありますね。じゃあ残りの4体も若干ダイジェスト気味にどんどん開けていきましょう。スコープライタン、これもずっしりと重いですよ。さあ今回も動画のラストには恒例のお絵かきコーナーご用意していますので、ぜひ最後まで見ていてくださいね。気に入っていただけましたら、またチャンネル登録やグッドボタンもよろしくお願いします。あとツイッターのフォローもぜひ。お次はタイムライタン、金色の商品も存在しますが、これは S ってついてて、シルバーのバージョンです。次が電磁ライタン、これのギミックはね個人的には好きなんですけれども、後でやりますね。でそのギミックに使うためのシールなんですけど、すでに使用済みです。この機体設定では電子地図を装備してるということで、地図がキーワード。このおもちゃは全然電子じゃないんですけどね。さあこの後は最後の機体、なぜか最後の機体は挑戦的なデザインになるというポピーのおもちゃあるあるですけれども、これがその挑戦的なデザインの6番目のライタン、メカニックライタンです。もう人型じゃないというね。さあじゃあ全部出し終わったから、せっかくなんで全部並べていきましょう。今だと想像もつかないですけれども、80年代キッズだった僕にとってはタバコとライターは一種の大人のアイテムとして、少し憧れっていうものも感じてました。ちょっと寂しいのでこれも一応並べときましょう。超合金魂のゴールドライタン、今回はこいつは主役ではないんですけれども、これは24金のバージョンとか、あとポーズプラスメタルのシリーズでも発売されたりして、他の方もレビューされてますからね。ただこれサイズ的に並べてちょうどいい感じになるんですよ。
じゃあこの後はいよいよそれぞれのライタンで遊んでいきましょう。まずはスコープライタン。これギミックとしては、ここを開けるとその名の通りここにスコープが装備されてまして、で引っ張り出すとこれ一応中覗けるようになってるんですけども、ちょっと皆さんの代わりにね僕が試してみますけれども、これ説明書には精度は保証しませんって書いてあるんですが、これ全然見えませんね。買った時はもっと見えてたのかな。これちょっとお役には立てないですね。気を取り直して変形に行きましょう。まずは裏返してこの横の部分が開くようになってます。そしたら手足が中に収納されているので、まず足からこうやって引っ張り出してまっすぐにします。そしたら横に展開して、で下に下ろす。 OK。 腕はちょっと説明書と違うんですけど、まあ、こうやっちゃった方が楽なんじゃないかと。反対側も同じように。だからこの手足ものすごくタイトな収納してるんですよね。足なんて斜めに無理やり入れてる感じなんですけど、まあ、よく壊れないな。でそしたら腕は回転させて、で伸ばす。そしたら今度は頭部、このバイザーの部分を持ち上げれば変形完了。関節可動は一応変形の都合で動くっていう感じなんですけれども、このスコープライタンはまあ結構動く方かな。この手足の回転とか、あとこれっつの場合は膝も一応曲がりますね。足首も少し動きます。じゃあちょっと近くから見てみましょう。まあ、僕当時物を持ってなくて、まあ、比べられないんですけど、なかなか美しい表面ですよね。これ目の部分がミサイルとして飛ばして遊べるようになってます。このバイザーの部分を下に押し込むと飛び出すんですけれども、はい、全然威力がないですね。じゃあメンバー交代。次は IC ライタン。こいつはこの黒いところがプラスチック製です。ライターっぽく開けると顔が出てきちゃいます。でこれさっきも言いましたが、単語電池を使用した発光ギミックが採用されてます。この下の丸い蓋を開けまして、でそこに電池を収納。この蓋は取り付けるときは回してロックかけます。でこの蓋のつまみが横になってる状態が電源オフで、つまみの部分を縦に回せばこの顔の部分の目が光るんですね。もう一回見やすいように前から、ほら光ってるの分かりますか。これさらに時間を置くと点滅し始めるんですよ。ただね、どのぐらいで点滅し始めるか特に決まってないらしいんですが、まだかな。ちょっと待ってくださいね。あ、始まった。こういう感じ。まあ、IC ライタンっぽいギミックかどうかはちょっと大人の僕にはピンとこないんですけども、でもこれ小学生の僕だったらきっとテンション上がってると思います。じゃあ次は変形いきましょう。これ先にここ開けないとダメです。そしたら足を引っ張り出して、これ下に引き出すだけです。劇中よりもだいぶ短足ですけど、で腕は横にスライドさせて、そうするとこんな感じになります。この肩の部分に爪を引っ掛けるところありますから、真横にスライドさせる。さあこれで変形完了。関節可動はもう腕が動くだけです。こうやって回転して、で横にちょっと開ける。あとはこの先っぽ、手首が少し角度をつけることができます。これだけ発売時期が違ってて、まあ、いわゆる2期のライタンシリーズとして発売されたんですよね。次3番目はタイムライタン。ここ開くと、まあ、頭が見えるんですけども、ギミックが仕込まれてまして、これ30秒間のタイマーがついてます。こうやって首を30秒のところまで一杯回すと、あれ動きませんね。首壊れちゃってるのかな。もうこれちょっと戻してあげないと全然パワーがないですね。このタイムライタン、設定では30秒間時間を止められるっていう、その設定を反映させたギミックなんですけども、残念ながら調子悪くなっちゃってます。今ちょっと小さな音を立てながら首が元に戻ってきております。
いやなかなか調子が悪いのもあってライタンたちも本来の能力を発揮できていませんけれども、まあ、頑張れライタン軍団。変形いきますよ。これ足をちょっと開くと、まあ、同時に腕も横に開きます。こういう感じで、まあ、同じように足をクランク状にこうやって伸ばして、で最後に頭部のカバーを開ければこれで変形完了。まあ、やっぱり僕は劇中のようなこのシルバーのカラーリングが好きかな。まあ、腕の可動は横に開けるのと、あと肘に当たる部分が曲げられるようになってます。足は変形したところが動くだけです。で変形後のギミックとして、こいつにはミサイル発射装置がついてまして、これミサイル取り付けて、この脇の下のところにね穴がありますから、ここに差し込んで、で持たせます。なかなか攻撃的になりましたね。これで横の赤いボタンを押すことによってミサイルを発射することが可能です。さあ今度は電磁ライタン。これさっきも言いましたけども、まあ、電磁ライタンと言ってる割にはアナログ感満載の楽しいギミックが詰まってます。じゃあこれもライターっぽく、ちょっと上のカバー開けますと見えるかな、ここにあるのが方位磁石です。さらにこの部分動かすと、ここはねルーペになってるんですよ。じゃあここからのギミックの続きは変形後に。ってことで変形開始です。まずは足をちょっとこうやってね前に出す。そうすると腕のパーツが少し浮きます。反対側も少し前に引き出す、斜めの感じ で、そしたら足を展開するんですけど、これね足下げると同時に隙間がちゃんと開くんですよ。ほらちゃんと左右の足の間の隙間ができてる。こういうのたまんないですね。そしたら腕を展開します。腕の位置はさらに調整できますけど、それはまた後でやりますね。で顔をこうやって上げればさ、変形完了といっても、いよいよ異形のフォルムになってきましたね。かっこいいかどうかっていうのはちょっと別ですが、まあでもこういうねバリエーションがあってもいいのかもしれない。で腕の部分なんですけど、これ実は少し下に引っ張り出すことができます。説明書なんかだとこの辺の位置にもなったりしてるみたいですけど、あんまりかっこよくないな。で手首に当たる部分もこうやって稼働します。でさらにさっきの続きのギミックなんですけれども、このお腹の部分に例の地図を収納しています。こうやってねそれぞれ取り出すことができます。足を展開してないとお腹が開けづらいので、まあ、この状態で遊びましょう。まあ、小学生の僕だとやっぱりこれが一番楽しいんじゃないのかな。なんかね学研の付録みたいな感じ で、こうやって地図をルーペ使って拡大してみることができます。ちなみにこの地図は僕の故郷の方の富士山になってますけど、まあ、随分ざっくりとした地図ですね。こんな感じで表と裏にシールを貼ってありまして、全部で14種類の地図が用意されてます。まあ、全部80年頃の地図みたいなんですけれども、ちょっと懐かしい部分もあるんじゃないかな。成田空港上の東京タワー。じゃあ最後のメカニックライタン行きましょう。だいぶ汚れてきちゃってますけども、まあ、僕金メッキとか銀メッキのおもちゃだろうが容赦なく素手で触りまくる遊び方なので、開けるとやっぱり顔がありますね。よし、じゃあメカニックライタン変形いきましょう。まずはこの下の部分、ここに爪を引っ掛けて、で開くと車輪が出てきます。車輪って感じなんですけどね。左右も展開すると、はい、このように後輪が出てきます。で次に頭の上のこの赤いボタン、これを押すとこれ楽しい。そしたらここの部分がまあ一応腕に当たる部分なんですかね、まあ、マニピュレーターっていうのかな、まあ、これで変形完了です。さあそもそも人型にしようという気持ちが全く感じられないこのデザイン、いいですね。これのギミックも子供だと結構楽しいんじゃないかな。こいつはこの体内に工具をしまってますので、これをそれぞれ取り出せるんですね。楽しいな。で、この腕の部分にこうやってね、お好きなパーツを差し込むことができます。で、さっきもお見せしたようにボディの下には車輪がついてますから、こいつはコロ走行も可能です。関節可動的には、まあ、さっきの腕というかマニピュレーターをこうやって引き出すことができるので、この辺で表情付けが可能かな。
お気づきのようにミサイル発射ギミックがついてるんですけども、この工具とかは飛ばせないんですね。ミサイル飛ばしたいときはちょっと交換しまして、ちゃんとこのミサイル取り付けて、じゃあおまけのもう一体出しちゃおうかな。レインボーロード、ちょっと変形は雰囲気重視でダイジェストでやりまして、さあ出ましたゴールドライタンです。一応今日はゲスト扱いなんですけども、まあ、このゴールドライタンも一緒に並べてライタン軍団全員集合です。いやー、小学生の頃やりたかったやつですよ。もう片付けたくないな。これ何度も言ってるんですけども、このおもちゃたちに二度と触れなくなってもいいから、これ全部子供の頃の僕にプレゼントしたい。最後にちょっと本物のライターとも一緒に並べてみましょうか。このね、ジッポーをちょっと一緒に、まあ、僕もうタバコはやめたんですけども、まあ、10年前くらいまではヘビースモーカーでした。じゃあちょっと戻しの変形をねご覧に入れながら、まあ、僕のチャンネル視聴者さんは平均年齢が高いので、ちょっとタバコに関するトークでもしましょうか。まあ、あくまでも80年代作品とかでのタバコの演出的な使い方についてなんですけども、まあ、子供だった僕にはタバコってよく分かってなかったですけれども、でもなんか登場人物たちのくわえタバコのシーンとかが、まあ、クールに見えてた時もあったんですよね。まあ、単純に大人に憧れてただけなのかもしれないですけど、まあ、僕は昔喫煙者今禁煙者のハイブリッドなんで、まあ、両方の気持ちは分かるんですけれども、まあ、今だとクールだとは思われないようなシーンも、まあ、あの頃の僕らにはかっこよく見えるように表現されてたななんて思い出したりもします。といってもメタルギアソリッド2ぐらいの段階でもスネーク橋でポイ捨てしてましたからね。でも同じ小島秀夫監督作品で言えば、94年のポリスノーツの段階で、まあ、すでに公共の場では喫煙できない世界を、まあ、描いてたっていうのもちょっと興味深い設定ですね。時代遅れ状態になっちゃってる主人公がジョナサンタバコはダメだって言われて加えてるだけだっていうシーンがいいんですよ。まあ、声は田中秀幸さんです。あとね、ルパンとか次元のねタバコ吸ってるシーンとかも渋くてかっこよかったんですよね。まあ、僕は禁煙しちゃいましたけど、ルパンには禁煙してほしくないな。あ、すいません、全然違う方向の話言っちゃいましたけれども、その間に戻し変形が終了しちゃいますね。まあ、そんなわけで、僕が子供の頃憧れていたアイテム、ライタン軍団の超合金で今日は遊んでみました。シガーチョコも懐かしいよね。今回の作品、何か思い出とかエピソードありましたら、ぜひコメント欄にまた書き込んでてくださいね。いつもたくさんコメントいただけて嬉しい悲鳴を上げております。ちょっと返信ができてないんですけども、全部楽しく読まさせていただいてます。この作品知らないよ、見たことないよっていう方もどうぞご遠慮なく何か書いていっちゃってください。もし間違ったこととか書いちゃったとしても大丈夫、うちにはスペシャリストが集まってきてますから、後で詳しい方が優しく直しといてくれますので、まあ、ぜひ頼りにしちゃいましょう。もう皆さんね、好きでやってくださってると思いますので、いつもいつもありがとうございます。とは言っても知識の量に優劣はつけないのがこのチャンネル、知ってる人も知らない人もこの場では対等です。同じ作品を好きな者同士みんなであーだこうだ言いながら楽しくやっていきたいなと思ってますので、ぜひより良いコミュニティになりますように皆様ご協力お願いします。さて次回はどんなおもちゃで遊びましょうかね。また次の動画でも皆さんと一緒にお気に入りのおもちゃで遊びたいと思ってますので、ぜひまた我が家に立ち寄ってくださいね。じゃあその時まで皆様ごきげんよう。またお会いしましょう。さよなら。